間は昭和47年10月に当時の日本国有鉄道が鉄道の100周年記念事業として開館いたしまして、昭和62年4月に西日本旅客鉄道株式会社がその事業を継承した蒸気機関車専門の博物館として多くの方に愛されてまいりました。さあ本日その43年間の歴史に幕を下ろすことになります。開館以来の皆様にいただきました長年にわたるご愛顧に感謝いたしまして、本日ただいまより梅小路蒸気機関車閉館セレモニーを執り行ってまいりたいと存じます。さあ申し遅れました。司会を担当いたしますホリプロアナウンス室女子鉄アナウンサーの久野智美と申します。よろしくお願いいたします。私事で大変恐縮なんですけれども、学生時代、高校、大学と京都で過ごしまして、こちらにも足しげく通っておりましたので、本日このような大役を仰せつかりまして非常に光栄に思っております。一ファンとして心を尽くしますので、どうぞよろしくお願いいたします。ありがとうございます。さあそれでは開式にあたりましてご臨席賜りました皆様をご紹介申し上げます。まずはじめにご来賓の皆様より京都市下京区区長山本浩二様、大内学区自治連合会会長本間和義様、七条学区自治連合会会長西村為彦様、続きまして主催者より西日本旅客鉄道株式会社代表取締役社長兼執行役員真鍋誠二、西日本旅客鉄道株式会社執行役員近畿統括本部副本部長京都支社長岩崎聡、西日本旅客鉄道株式会社梅小路運転区区長藤谷哲夫、おしまいに梅小路蒸気機関車館館長三浦秀幸、以上の皆様でございます。さあそれでは早速ですが開式にあたりまして主催者を代表いたしまして西日本旅客鉄道株式会社代表取締役社長兼執行役員真鍋誠二より皆様にご挨拶申し上げます。社長よろしくお願いいたします。皆様おはようございます。JR 西日本の社長の真鍋でございます。本日は梅小路蒸気機関車館の閉館セレモニーに早朝よりたくさんの皆様にお集まりをいただきまして誠にありがとうございます。今日までの皆様方のご愛顧に対しまして一言お礼のご挨拶をさせていただきたいと思います。また本日は先ほどご紹介にもありましたように、下京区の山本区長様、そして大内自治連合会長本正様、七条学区自治連合会の西村様にもご引席を賜っております。誠にありがとうございます。先ほどの大会のご案内にもありました通り、昭和47年にこの梅小路の蒸気機関車館は鉄道100年記念事業といたしまして、開館したものでございます。43年間にわたりまして大変多くの皆様にご来館を賜りまして、今日では850万人を超える皆様においでいただきました。当初国鉄が蒸気機関車館をどこに作るかという議論の時に、関東の方に
作ってはどうかというお話もございましたが、やはり日本全国から多くの皆様がお集まりいただくのにふさわしい国際都市観光都市でもあります京都にということになったものでございます。以来多くのお客様にご利用いただいたわけでございますが、その名前の通り蒸気機関車にこだわろうということで SL の歩み、そして SL の仕組みや技術、そういったことにもこだわってまいりました。さまざまなイベントや催しをさせていただきながら今日まで、皆様にご愛顧いただいてまいりました。この蒸気機関車間、長い歴史でございますけれども、一旦閉館をさせていただきまして、来年の春新たに隣にオープンいたします、博物館と一緒に京都鉄道博物館という名前のもとに一新いたしまして、新しくまた皆様にお目にかかれるというふうに思っておりますので、ご期待いただければと思っております。長い間大変皆様にご愛顧いただきました。そのことに改めてお礼を申し上げる次第でございます。 SL スチーム号の乗り場の方に横断幕がございますけれども、23日と本日おいでになりました皆様方にこの記念といたしまして蒸気機関車間への思い出等を書いていただく、そういう催しもやっております。23日には200名を超える皆様にご署名をいただいております。改めて多くの皆様に支えられてこの蒸気機関車間が今日までやってこれたものと感謝申し上げる次第でございます。最後にもう一度これまでの皆様方のご愛顧に感謝申し上げ、また身内ではございますけれども、この蒸気機関車というものを支えてまいりました私どものスタッフの検査修繕、そしてそれをまたボランティアの皆様にも多く支えていただきました。そういったさまざまなご支援に対しまして改めて感謝を申し上げご挨拶とさせていただきます。本当にありがとうございました。ありがとうございました。続きましてご来賓の皆様を代表とまいりまして、京都市下京区区長山本浩二様よりご挨拶を頂戴したく存じます。山本様お願いいたします。どうぞ皆様拍手でお迎えくださいませ。改めまして皆さんこんにちは。ご紹介賜りました下京区長の山本でございます。蒸気機関車間が閉館をするということで、最近テレビとか新聞にはさまざまな記事が出ております。まずはですね、真鍋社長様をはじめする JR 西日本の関係者の本当に、ありがとうございますというか、京都のまちづくりになくてはならないそういう施設でございます。先ほど新しく鉄道博物館で、生まれ変わるというふうな話がございましたけれども、下京区民、さらには京都市民、ここに期待をいたしております。JR さんとですね、一緒にまちづくりを進めておる私としましてはですね、例えばこの梅小路公園もそうですし、新しく七条通りのあたりに新しい維持もできますし、さらには今みんながつながるプロジェクトということで、地域の企業様と一緒にですね、そして奈良この梅小島として流れを作ろうという、そんな取り組みもされております。本当に感謝いっぱいでございます。昭和47年10月に、この新しい蒸気機関車間ができましたとですね、当時の新聞を少し、拝見をいたしました。京都新聞が8面に全面広告を打たれておりまして、生きた SL 博物館ができますということで、大変多くの皆様が、お祝いに駆けつけそうでございます。その様子もですね、新聞に出ておりました。さらにはですね、当時先輩校舎ですけども、JT さんと一緒に、関西では初のですね、タバコ SL の旅というのを発売をされておられます。これは京都と大阪と奈良の駅構内の販売売店だけで売られたことになりまして、今でいうプレミアムみたいなそういう商品を発売されていまして、
多くの皆さんが購入されたということになっております。それぐらい、SL に対する、皆様方の気持ちとですか、愛する気持ちがたくさんあったんだなというふうにつくづく思っていらっしゃいます。私どももまたジェラと一緒になりながら京都の街がですね、ますます世界に輝きますように取り組んでまいりますので、どうか今後ともご指導の中によろしくお願い申し上げまして、私のご挨拶とそこでいただきます。本日寂しいですけども、またアメリカに期待しまして、エールの挨拶をさせていただきます。山本様、ありがとうございました。続きまして被災者より宇部浩二蒸気機関車館館長三浦秀之がご挨拶申し上げます。宇部浩二蒸気機関車館の館長三浦秀之と申します。本日はお天気の悪い中、各も盛大にお集まりいたしましてありがとうございます。この宇部浩二蒸気機関車館というのは昭和47年に開館して以来、これまで多くのお客様に愛され親しまれてまいりました。地元下京区の方々はもちろんのこと、京都にお住まいの方、関西の方、さらには全国の鉄道ファンの方で、最近は外国からのお客様にも大勢いらっしゃって、来ていただいております。私自身は今年の6月に館長になったばっかりの新米館長でございますので、この館のことをよく知ろうと、できるだけお客様に接するように努めてまいりました。その中で印象に残りましたのが、多くのお客様がお帰りになるときにありがとうございましたとおっしゃっていただけることです。もうすでにこの館の身内となった私が言うのはそれがはばかりはいたしますけれども、入館料を払っていただいた上にさらにお礼まで言っていただける、この館の魅力はなんと素晴らしいんだろうということを実感いたしました。でまた最近ですと、この蒸気機関車館が閉館になるということは、今度旧二条駅舎ですとか、この線形車庫も取り壊すんですかとお尋ねの方が結構いらっしゃいます。私がそれは大丈夫です。この蒸気機関車たちはもちろんのこと、旧二条駅舎も線形車庫もこのまま新しい博物館の一部となります。と申し上げますと、皆様一様に良かったと安堵の表情を示されます。いかにこの館が皆様方に愛され親しまれているかということを実感した次第でございます。蒸気機関車館は、一旦閉館いたします。先ほど来話がありますように、来年の春京都鉄道博物館として新たにオープンするわけであります。この二条の駅舎につきましては、明治37年、1904年、この線形車庫は大正3年、1914年に作られたものでありまして、いずれも100年以上が経過した大変由緒ある建物であります。こういった古いことに